大丈夫だよ。今からちょっと病院行こうね。ちょっと怖がってたかな。大丈夫大丈夫。病院行こう。病院到着したよ。おとなしいね。ちょっと怖いかな。大丈夫だよ。ちょっと検査しようね。検査お利口さんだったね。ちょっと怖がってたけどね。もう終わったよ。落ち着いたよ。戻ってきたよ。で、おいで。よく頑張ったね。頑張ったね。ね、なんか2、3ヶ月かなと思ったけど、1ヶ月だったんだね。1ヶ月半ぐらいって言われたね。こんなちっちゃいのにな。うん。うん。